ウクライナ、ロシア都市制圧の動画を投稿。占領地拡大の可能性も。ウクライナ最高会議国会のミシアギン議員は9日、ウクライナ軍の兵士がロシア南西部クルスク州の都市スジャでウクライナ国旗を掲げている動画をテレグラムに投稿した。動画の撮影日は不明だが、投稿では街の平和などの言葉も記され、越境攻撃によるスジャ制圧を示唆している。越境攻撃4日目を迎えても、ロシア軍は撃退できておらず、ウクライナ軍による占領地域がさらに拡大する可能性がある。8日にウクライナ軍がスジャをほぼ制圧したとの情報が SNS で流れていた。スジャのトップは9日、ロシア国営タス通信に、避難は進行中で、スジャは我々のものだと制圧の情報を否定した。ウクライナ奇襲、ロシアに衝撃、越境攻撃5日目、緊張続く。ウクライナ軍が開始したロシア西部クルスク州への越境攻撃は10日で5日目に入った。ロシア軍は侵入したウクライナ兵の掃討作戦を展開し、州内では緊張状態が続くが、ロシア国内から一掃する目的は達成できずにいる。1000人程度とされるウクライナ部隊が防衛網を突破した想定外の奇襲に、プーチン大統領が衝撃を受けているとの情報もある。6日未明に始まったクルスク州スジャ方面などへのウクライナ軍の越境攻撃では、ロシア国防省軍事政治総局のアラウジノフ副局長が国境から少なくとも10キロまで侵入されたと認めた。ウクライナ軍は最大で20集落を制圧したとみられる。ネット上では9日からウクライナ兵がスジャは我々の支配下にあると主張する動画が拡散した一方、スジャ市長は同日、タス通信の取材に制圧を否定した。プーチン政権に批判的なメディア、モスクワタイムズは9日、ロシア政府当局者の話を引用し、今回の越境攻撃がプーチン氏への強烈な平手打ちになったと報じた。ウクライナによる越境攻撃が続くロシア、プーチン政権への批判高まる。ウクライナによるロシア西部のクルスク州への越境攻撃が続く中、プーチン政権への批判が高まっています。SNS 上には地元住民がプーチン大統領に助けを求める映像が拡散されています。プーチン大統領、責任者たちに情報を隠さないように言ってください。情勢が安定しているというのは嘘です。助けてください。地元のニュースチャンネル、スジャ・ラドナーヤ。住民たちは家を失い、銃撃の中を逃げてきたと訴えます。プーチン大統領は重大な挑発行為だとウクライナを非難。避難住民への支援を打ち出しました。住民に1万ルーブル、1万6千円の一時金を支払う。プーチン大統領。ただ、クルスクからモスクワまでの列車代は片道4千ルーブルほどです。アメリカと EU はウクライナの攻撃を支持し、ロシア領内での戦車などの兵器の使用も容認しました。ロシア軍を苦しめるプリゴジンの亡霊、戦死者と下方損失急増の理由。最近のウクライナ地上軍とロシア地上軍の地上戦を見ていると、注目が集まっているのはロシア軍の進出、防御するウクライナ軍の撃退、その結果による両軍の損失数についてだ。今、ロシア軍はどのような戦い方をしているのか、それは合理的な戦いなのか、兵士の命を犠牲にして何が得られているのか、などの分析は少ない。そこで、ここでは、ロシア軍損失の推移と作戦等を重ね合わせて考察する。
1、ロシア軍のこの10ヶ月の戦い。ロシアは昨年2023年10月頃からアウディーウカ方面などで攻勢を強め、今年2024年8月までに4カ所の地域で戦いを優勢に進め、戦線を前方に押し出している。米国戦争研究所によれば、その結果が出ているのは数の赤丸の地域であり、どれほど進展したかは図に示している範囲である。ロシアは約10ヶ月の期間にこれだけの戦果を出すために、歩兵の肉弾戦と呼ばれるほどの犠牲を厭わない攻撃を行い、多くの損失を出している。今回は両軍の地上での戦いとロシアの兵員、下方の損失推移の関係、特に無駄な攻撃がどれほどの多くの損失を出しているのかを見る。また、下方の損失が今後、歩兵の損失にどれほどの影響が出るのか、そして最後にロシアの今後の戦力の許容範囲、限界を予測したい。2、ロシア軍の戦い方と兵員損失数の変化。ロシアは当初、ウクライナの首都キーウを含めた各正面で同時侵攻を行った。侵攻当初、空挺・ヘリボーン作戦が失敗し、キーウ正面の兵站上に大きな問題が生じ、キーウからの後退を余儀なくされた。その時の1ヶ月の損失は約 1.5 万人であった。その後、ロシアは戦線を縮小し、再び攻勢に出た時の各月の損失は約5000人だ。戦線を縮小してもロシアはドニプロ川まで進み、東岸までを占拠しようという構想だったように思われる。ところがその構想に反してロシアの作戦はハルキウやヘルソンで失敗し後退することになった。その時から徐々に損失が増加した。2023年1月頃からエフゲニー・プリゴジン氏率いる軍によるバフムトでの損失を顧みない攻撃で約2万人の損失を出した。この時の攻撃があまりにも悲惨であったことから肉引き攻撃とも呼ばれた。とはいえ、プリゴジン軍の攻撃は接触戦を前に進めたいという一定の成功を得た。ロシアはその部分的な成功体験を参考にする要領で、アウディーウカでの攻勢を実施している。この攻撃は今も続けており、戦線を前に押し進めている成果は出ている。だが、1ヶ月あたりの損失は3万人を超えた。この攻撃と合わせて、ハルキウからの侵攻を開始した。侵攻1ヶ月後に戦線を縮小したものを、今の時期になって再び戦線を拡張したのだ。この時期の損失は1ヶ月あたり 3.5 万人に増加した。ロシアは侵攻1ヶ月後、戦利にかなうより効果的な戦いをするために戦線を縮小したはずであった。戦線を縮小した時の各月あたりの損失5000人から2万人、3万人、3.5 万人と、今では約7倍に増加しているのである。なぜこのような損失が出るようになったのか。プリゴジン軍の戦った小さな戦果に引き込まれ、戦術がない、兵士の命を犠牲にした無謀な攻撃を行っているからだ。3、ロシア軍の戦い方と下方損失数の変化。ウクライナ軍参謀部発表によれば、ロシア下方、括弧榴弾砲、多連装砲、迫撃砲の損失は、ロシアの侵攻開始から2024年7月までに合計約1万7000門である。特設の推移を見ると、侵攻当初からウクライナの反転攻勢の2023年6月頃までの14ヶ月間は、両軍の攻防はあったものの、1ヶ月あたり200門前後であった。ウクライナの反転攻勢が始まると、ロシアの下方の損失が増加して、1ヶ月あたり約200門から約1000門に増加した。
ウクライナに火砲とその弾薬が不足し始めると、ロシア火砲の損失が急減し、2023年12月には1ヶ月あたり約400門まで減少した。この時期にはロシアがアウディーウカでの攻撃を強化したこともあり、ウクライナはかなりの苦戦を強いられた。その後、ウクライナへ兵器、弾薬が供給されると、ロシアの火砲の損失は右肩上がりで増加し、2024年7月には1500門を超えている。期間別に見ると、2023年4月までの14ヶ月間で約3000門。2023年5月から同年12月までの8ヶ月間で6200門。2024年1月から同年7月までの7ヶ月間で7800門であった。2023年6月頃からの増加は、ウクライナが攻勢に転じ、歩兵を支援するためにロシアの火砲に対して集中的に攻撃したからだ。この時の損失の増加は当然のことである。だが、2024年1月以降、ウクライナが各地でロシアの攻勢を受け、守りに入っているにもかかわらず、急激に増加している。それも、この7ヶ月間の損失は、侵攻当初の7ヶ月の 5.2 倍の損失に及んでいるのである。4. ロシア軍火砲の損失が急増している理由。最近の7ヶ月の間に、ロシア火砲損失が急増していることにどのような理由があるのかを分析する。地上戦ではロシアが接触戦を前に進めているにもかかわらず、兵員も火砲も損害が急増している。兵員損失の理由は無謀な攻撃にあるのは明らかだ。だが、火砲の場合は無謀な攻撃を火力支援しているとはいえ、前線から約10キロ以上も離れて射撃しているために、損害が増えることと直接的な関係があるとは言えない。では、なぜ、侵攻当初から14ヶ月間は、ロシアが果敢に攻撃していた時でも、損失は200門前後であり、最近の7ヶ月間で急増し、特に7月には1500門を超えているのだろう。このような急増の理由は、ロシアの火砲製造の欠陥、ウクライナの対砲兵戦能力の向上及びその他の理由で、射撃する火砲が発見されて攻撃を受けていること、加えてウクライナの対砲兵戦重視のためと考えられる。詳細は以下の通りである。1、ロシアは多くの損害を出してもそれを補える補充ができている。2、ウクライナがロシアの火砲を攻撃できる長射程誘導ロケット、砲弾の数量を有している。3、ウクライナがロシアの火砲を優先して破壊、対砲兵戦重視している。これにより、ロシアの肉弾攻撃の火力支援を阻止している。4、ロシアの砲と砲兵の損耗が多くなり、ロシア砲兵部隊の練度が下がっていて、射撃位置の選定が悪く発見されやすい。5、砲弾を大量に発射していることで、火砲方針内部が摩耗していることに加え、火砲方針の製造技術が悪く、射撃時方針の先から大量の火炎が出て発見されやすい。6、北朝鮮から火砲の供給を受けていて、これらの火砲は大きな火炎が出る特性があって発見されやすい。